2016年、ズルトレーダーのバイナリーオプションにおいて、日本一から世界一になり、1億円近く投資をしておりました、世界バイナリーオプションスペシャリスト社の半間岩先生です。2017年は世界第2位でした。現在、ズルトレーダーは FX 統一となっております。ですね、今週のですね、11月の試験ですね、マイナス6000ぐらい出ちゃったんですかね。6000ぐらいになっちゃったんで、7000ぐらいですか。今2万4000ぐらいに減っちゃったんですね。で、急遽デモに変えました。うまく稼げれば、ね、当然、自家用ジェット飛行機をね、変えたんですけれども、まだ調整してみないと分かりませんけれどね、負けましたね、月曜日、火曜日にかけてですね、今日火曜日ですけどね、27日ぐらいですか、11月、ちょっと後でお見せしますけどね。まあそういうことでいつも厳しいですね。自家用ジェット機が買えるか、本田さんがいいですね。6億円ですから、だいたい12億円ぐらい必要なんですよ。管理費とかね、いうのでね、ずっと使うにはね、10年間ぐらい、ね、持ってるには、だいたい12億円は維持費とかね、パイロット雇って運転してもらったり しないといけませんのでね、12億円ぐらいはかかるんですね。2倍はかかりますのでね、維持費でね。保険も結構かかりますし、年間1000万ぐらいかかったりしますからね、ジェットだとね。飛行機だと500万ぐらいで済むんですけど、ね、そういうことで、あれなんか持ってますけどね、作曲家のなんだっけ、賠償千代子さんの奥さんかな、旦那さんね、あれがなんかセスナなんか持ってるでしょ、系統とか、そんな系統ね、北海道に広い土地買っていますけどね、知り合いですけど、で、私は以前ね、東京の高級住宅街、東京都世田谷区555番地に住んでたんですよ。今は5番地になってて、所ジョージが後から同じところに住んでます。有名なね、芸能人の所ジョージさん。彼知らないかもしれないですけどね、私が住んでたことね。で、彼とは付き合ってないんで、知らないんですけどね。私が住んでた同じ場所に住んでましたけども、でね、自家用ジェット機が買えるんか買えないかのいつも瀬戸際でね、それが稼げてない時は私はずさんにひどいんですね、月数万円で生きてますから、ね、ただね、1リットル1万5000のミネラルウォーター油田持ってまして、水田ね、井戸水ですけどね、これがないと生きていけないって。シャワーも1リットル1万5000の、あとテニスコート場の近くに、ね、土地持ってましてね、そこら家庭菜園の土地も霞ヶ浦の方にも、買ってありまして、忙しくてね、家庭菜園できないんですね。で、テニスもやはり自分のテニスコート場はあるのにやれないと、遊べないっていう忙しさですね。ここは山小屋でね、まだ豪邸建ててないということでね、あとね、役所に頼んでるのが、ね、駐車場の権利を500万で譲るよということでね、早く連絡を欲しいとね、決まり、もし契約しないんだったら、買わなかったら連絡なしですけど、今年中に契約が取れることを望んでます。ね、駐車場の貸し賃も上げますから、
早く買っといて、役所のためにね、役所に貸してる駐車場ですから、買ってもらった方が得でしょ。で、私の方が、還暦すぎて65まで生活費がかかりますから、年金もらうまでね、また稼げればいいんですけどね、そういうことでね。で、こちらですね、今、11月27日火曜日ですね、デモでやってます、デモでね。100%勝率の、これは1日の分析、これは10日間の分析ですね。同じ2個以上とやってます。どっちがいいかですね。こっちは厳しいわけですね。で、こっちの方は1日だけ、これで12日の分析で、同じように100%の2個以上の取引ということでやってます。ただこれ50ピップスです。こっちは40ピップスで分析してますから、以上ということで分析してますから、どっちがいいかですね。厳しさはこちらになるんですね。同じ2個以上でも、ね、厳しくなってますから、どうなのかね。これでちょっと試験してみて。これもデモです。これもデモです。2台のパソコンで、投資しています。これ2個しか出てないですね。こっち3個ですね。この100%勝率のやつをね、本当に稼げるかということですね。勝率少しでも勝てれば、これで成功すればね、私は、自家用ジェット、飛行機買えるんですよ。12億円ぐらいは都合できるんですよね。まあ、それに変わるもの、いいものと高級マンションのかね、東京に高級マンションでも買っとこうかなっていうようなことも考えてますしね。マレーシアにね、高級マンション買おうかと。また家ですね。家をマレーシアに買っとくのがいいかなというようなことも考えてます。まあ、最初はここ、